日が暮れる頃、男はある場所へと向かう。慣れた足取りで男が踏み入れた場所、そう、100円ローソン。あらゆるものが100円で手に入ることで知られる伝説の空間。ここで己の胃袋を満たすための武器を一つずつ集めていく。さあ準備は整った。 Hey, what's up guys? 皆さんどうもこんにちは、森進郎です。本日はですね、夏にぴったり5分でできちゃう人道特製冷製パスタの作り方をご紹介していきたいと思います。早速いきましょう。用意していただく食材はこちら。新玉ねぎ、トマト、ツナ缶、アボカド、モッツァレラチーズ、パスタジェノベーゼのソースとレタスでございます。塩を振りかけた後、パスタを適量熱湯で満たされた鍋に投下。これが全ての始まりとなる。最善の準備で試合や料理に臨むためにナイフを研ぐ。ピッチ上の相手と同様、まな板上の食材へのリスペクトは忘れない。最初の対戦相手は玉ねぎ。眼球から汗が流れるほどの苦闘を乗り越え、無事にさばいた後はボウルに入れて保管しておく。次はトマト。難なく切り刻んで別のボウルに保管する。そして緑のこいつ、よくある間違いだが、アボガドではなくアボカドだ。そんなこと言うやつはアホかもな。バラバラにしたチーズ、そして缶詰もぶち込む。この時垂れたよだれは隠し味として後々効いてくるだろう。先ほど紹介されなかった塩と麺つゆがここでまさかの緊急登板。なんと玉ねぎポン酢、さらには正体不明の粉、極めつけはマヨネーズまで。息を吐くように繰り出される後出しじゃんけん。まさにフィールドで相手を抜き去るべく繰り出されるフェイントのようだ。料理においても彼に隙は一切見当たらない。次に加えるのは醤油、そしてみりん。中盤での数々の新キャラの登場、クッキング界の常識を堂々と破っていくこの男、いずれサッカー界の常識をも覆すポテンシャルすら感じさせてくれる。そして最初に紹介されたレタスはなぜか使われない。冷ましておいたパスタの硬さのほどはいかに。やり直し。硬みを取るために少し茹で直し、冷水で熱を取る。ジェノベーゼを混ぜ込めば土台は出来上がりだ。この男は最初に5分でできると言ったが、おそらくこの時点で10分は優に経過しているだろう。鍋の中に顔を突っ込んで食らい尽くしたい衝動をかろうじて抑え込みながら、冷静な手つきでさらに盛り付けていく。動物に例えればゴリラと言われることもある彼だが、21世紀日本に生きる一文化人としての最低限度の食事作法は脳内のどこかに収納されていたらしい。最後に具を乗せて、とりあえずは完成のようだ。はい、ということで本日は人道特製冷製パスタの作り方をご紹介してきました。早速食べてみましょう。それではフォークでパスタを絡め取り、口へと運んでいく。顎の上下運動、アミラーゼの分泌、己の味覚を総動員させ、遠い側面のコメントを考える、はい、さて彼の食レポはいかに。夏にぴったり冷製パスタ、美味しいです。適当だ。どんなもの作ってるの、知りたい方はどしどしコメント欄お待ちしてます。ということで新ライブで